今回はこじこじに敗北感を与えたいに対するみんなの反応集をご紹介します。それではどうぞ。こじこじに敗北感を与えたい、それが無理でもせめて劣等感とか屈辱や苦渋を味わってほしい。多分レス場でもあられちゃんなら引き分けに持ち込めるはず。こじこじに親でも丸されたのか。そう思ってる時点で君はこじこじに負けてるよ。こじこじはみんなが大好きだから、みんな抱きさせれば敗北させれる。こじこじにそういう目的で何かやる時点でこじこじには勝てんぞ。メス行きさせたらさすがに落ち込むと思う。あられちゃんは口より先に手が出るタイプだろ。テストでマイナス5点取ってもロウロウと遊んで食べて寝てるよ。何がダメなの？っていうやつが敗北感とか感じると思う？そもそもこじこじってあの世界の神様みたいなものじゃなかったけ？神様というよりはそういう現象というか存在？あいつ魔王が来てもまんじゅう食ってるからな。正直こじこじは話術よりスルースキルの方が強いから一はそもそも相手にされんと思うぞ。もうじき全部消えちゃうよ、空も星も亀大明神っていい人も。こんなやつに一致に勝てるか？ここでさらっと亀大明人って人もっていうのが怖い。アニメ版だと青木さんの演技若干笑ってる感じでなお怖い。ここってアニメだとただ効果音が流れるだけで何が起こってるか理解不能だったな。確か本放送版の時はもっとぐちゃぐちゃな感じだったとは聞いたことがある。映像残ってないかな？あ、マジ？あまりにもぐちゃぐちゃすぎてビデオ収録の際に修正したとかそういう事情かな？わからん。ただ YouTube のコメントとかではよく言われてるんだけど映像は見たことないから、もしかして千と千尋の幻のラストシーンみたいな曼荼羅効果かもしれんが。マンデラ効果だったわ。ツイッターで画像上げてる人いたよ。一か八か熊川くんぶち込んでみるか。熊川パイセンはスルースキル高いやつには無力だと思う。多分あいつの使う比喩がまず通じない。へえそれは良かったねと素で返す。熊川はおそらくただの面白いお友達扱いされ、そして次の日忘れられる。マジで無理だぞ、こじこじ無敵に近いし。コリコリってそんな無敵だったのか。百聞は一見にしかず。ジロウくんボコボコにしたら曇るんじゃない？ジロウくんはそろそろ、だかな。多分気にも留めないぞ。ジロウくんにも煽るし。これがジロウくんに変わるだけだな。この後自分の丸も受け入れてる発言してるからもう絶対こいつには勝てない。漫画だとムカつくけどアニメ版の声でしまるれる。物理で分からせるしかないんじゃね。コリコリとかただのバカだろバーカ。そうだよ。よく知っているね。君は物知りだね。ダメだ勝てねえ。コリコリのサゲストに煽りって出てくるの草生える。勝敗とか優劣みたいな概念から切り離された存在。これを見てコジコジ対策を考えよう。このコジコジウータンに見える。これ見て思ったんだけど、めちゃくちゃ翻弄されてるけどコジコジの相手をしているジロウくんってなかなかすごいのでは。向こうから話しかけてくるとはいえちゃんと応対できるのはすごいと思う。なんだかんだ言ってジロウくんは優しいんだ。こじこじもジロウくんのこと気に入ってるしね。こじこじがちょっと悲しそうにしてたのって、親がどこに住んでるのかわからなくて手紙が出せないってなった時しかなくない？そこでこじこじが宇宙の子だってわかるかい？コリコリってオスなのかメスなのか。まあどっちでも穴があるから入れるけど。お、こいつならもしかしてこじかすにも勝てるか？へえ、それは愉快だね。ワンチャンあるとすれば、君と僕連載以前のコリコリなら泣かすことができるんじゃないか？確か友達と遊ぶ夢を見て、目覚めたら一人ぼっちで寂しくなったって書いてあったから漫画よりはメンタル弱めかもしれん。勝てそうなキャラが一人も上がってこない恐怖。カジカジ知らんけど丸もんしたら勝てるだろ。カジカジって誰だよ。まあでもカジカジなら丸もんしたら泣いて情報漏らすだろうな。別に口論しなくてもオセロかなんか一緒にしたらいいんでねえの？こじこじがオセロのルール覚えられるかと守るかどうかがすでに怪しい。こじこじが素直にオセロをやってくれるかどうか。勝っても悔しがるどころか煽ってくるぞ。そんときゃ全部負け惜しみ扱いで笑い飛ばしたればいいさ。口論とかいう主観混じりのバトルに持ち込むからいかん。
客観的な担保された戦いで示しをつけたら少なくとも腹の内では悔しがってくれようさ。ひょうひょうとした自分によってそうだし、そもそも原作知らなそう。これは痛い。こじこじマジで弱点ないな、こいつ無敵か。口が達者な3歳児とレスバするようなもんだからな。まあこじこじの腹の中というか腹の底次第ですね。そもそもこじこじのうちにこちらに勝利するという目的意識があるか怪しいもんで。ただやっぱり悔しいみたいな情動自体は発生しうると思うんですよ。問題はどうあがいてもこじこじと同様の価値観というか同調可能なメンタリティを共有するのが想像つかないっていうか、こっちが一人で風に話しかけたり海と相撲を取るみたいなもんな気がして。だから、まずこちらがこじこじ化する必要があるんだと思います。こじこじになろう。みんな割と真面目に考えててくさ。その上で勝てないって結論になるの本当に何なんだあいつ。無能な味方になったところで切り捨てられて終わり、俺の発想が浅かった。何かもう悟りきってる感じがする。体が丸んでも魂は生きているよって言うんだぞこいつは。ドンパッチエキス入れるしか勝つ方法なくない？聞くかもしれんが、あいつは思考が水溶パッチと同じになってもその状況を楽しむと思うぞ。そもそも効果出るのか？入れても普段と大して変わんないとかなりそう。こいつと並んでレスバ最強キャラ。ところで原作を読めてない不勉強な身ですまんけど、こいつはこちらが煽らなくても煽ってくるようなとんでもないやからじゃなかろうな。場合によるな。少なくとも上にちょくちょく出てる次郎くんって子はこじこじの方からよく煽られてる。小さめに見積もってこじこじは宇宙っていうか輪郭を見定められる現象生命と仮定できるんすよ。つまり君も私もこじこじと言って相違ないんです。君がこじこじに勝ったって心より思いさえすればそれが宇宙が見届けてくれる唯一の真実なんですよ。うつし今日の仙人連れてくるかって思ったけど、果たして比べ合いの類をするかと言われればしない。こいつがこじこじの前に出たら何になるんだろうか。こじこじに勝負を仕掛けるなんて正気か。大概司教の中に放り込んだらどうなる。こいつら結局実力行使で意思を押し通す代表じゃん。実力が通じなかったらこいつらがレスバなんて勝てるわけないじゃん。言ってやるな。まず物理でもレスバでも対処が厳しいからどうするかって話してたのに急にぶち込んできたんだから、つまり勝てる勝てないじゃなくてどうなるかが聞きたいんだろうさ。結果普通に煽られるし物騒ないさかいにも発展しないと思います。こじこじの裁量で世界はどうとでもなってしまうのが怖い。魔法の練習で空に星を出したりできるし、メルヘンの国に落ちそうになった雷をキントーンに乗って飛んできて阻止したり、その気になれば全ての事象を消せる。この説明だけだととてもちびまる子ちゃんと同じ作者の作品だと思えないな。でも作品読むと桜桃子だってわかるんだよな。そもそもこじこじの毒舌が桜桃子センスの塊なわけで。12億歳のおばあさんが子供の時ににらめっこしてた熊のぬいぐるみがこじこじだった。多分こじこじは世界の全部を見てきて全部知ってるからそういう性格なんじゃないかなって。こじこじは煽ってくるうざいやつってだけではないんだ。普通に優しい詩人の中身をちゃんと見てる。友達の風船が飛んでいったら宇宙まで行って探してくれたり、姿が変わった友達に外見が変わっても〇〇は〇だよって言ったり、サンタの袋に温かい光を集めて教会の外の木に配ったり。コリコリの煽りが笑えるのもコリコリ本人が純粋すぎるところもあるけど、善良な存在だからだしな。どこにでも友達多いし普通にそいつらから好かれてるのよな。いやあ、ズレ主器の大きさでも勝てないらん。美人になって性格も全然違うスージーに普通に声かけるとこ好き。教会には行けないってスージーが言ったら、スージーが行けなくてなんでこじこじが行けるの？みんな行けるんだよって返したのも好き。こじこじとスージーの絡み本当に好き。じゃあやっぱ敗北感味合わせてやろうなんてのがそもそもの間違いですだよ。友達になって一緒にバカやってたまに助け合って笑って過ごしてるこじこじ世界の登場人物の方がよほど精神的勝利に近い位置にいる。何に対しても執着しないし勝つ年とか敗北って次元に生きてないやつだしな。まさかこじこじすれがこんなに伸びるとは。
好きな漫画のスレがこんなに伸びて嬉しい。ぶっちゃけコリコリの煽り部分は桜桃子の性癖というか価値観がにじみ出ているだけだと考えられる。そりゃそうじゃね。あんまりこの子に意地悪するのもなんなんだが、コリコリ VS 無惨の熱戦は見てみたい。意地悪だな。無惨様きっとストレスだけで数百年老けるぞ。こじこじって行為をストレートに伝えることができたり、伝えることが当たり前と考えてるよな。ちびまる子ちゃんより毒が強いと言われてる作品だけど、割と人間関係についての捉え方はこじこじの方が優しい世界だと思う。こじこじを生み出した桜桃子の脳内がやべえ。エッセイの面白さもとんでもないもんな。一人相撲とかおんぶに抱っこ好き。めっちゃ面白いし文章がめっちゃうまい。こじこじ自体はめちゃくちゃメンタル強いかというとそうでもないんだ。ショック受けたら普通に涙ぐむし、ただレスバに勝とうとかいう心持ちで接して勝つのは無理。多分あの可愛い声で、しょぼん。っていう、感情はちゃんとあるからね、こじこじは。赤犬がコリコリ煽ったらどうなる？そうだね。敗北者だね。って言って帰る。